フラミンゴさんですね。ハート型だね。フラミンゴは体がピンクなのは食べ物のせい。フラミンゴはピンク色のイメージですが、生まれたての頃は体が白いと。このピンク色はフラミンゴが食べているエビや海藻に含まれるベータカロテンや、カンタキサンチンという色素から来ていると。だからね、なんか他のやつを食うと他の色になるらしいね、フラミンゴさんね。